そして今日は、まあ、そんな特別な映画の初日ということで、実はある方からある方へ素敵なプレゼントがあるようなんですよ。まず小林さんが監督のために内緒でご用意してくださったプレゼントです。小林さん、それは何ですか？お酒ですか？語ってもいいですか？お願いします。泡盛ですけど、僕マイブームって自分の中で紙五所亀を2つ持ってまして、種類がまた、種類っていうのは工房が違うんですね。工房が違うんですね。非常に名声、3年ぐらい前からマンゴーを使った、マンゴー工房を使った、熟成が早まる、スピードが速いっていうのと、ちょっとフルーティーな味わいっていうので、発売されたものがある。それが、まあ、亀があって、それもう一つは従来のもので、その空数を、運んで2つ送ってるんですけどそうかと思って、で初日なんで、まあ、ある意味では監督にお疲れ様っていうので、非常に私的にも貴重なお酒を自分で昨日ブレンドしました、ちょっとだから世界に1本だと思うんですけど、これぜひ飲んでいただこうと思って。ありがとうございます。ものすごく貴重じゃないですか。貴重なところちょっと強調しすぎた嫌いはありますけど、いやいや、だいぶ貴重ですよ、これは。ありがとうございます。すごい嬉しいです。いや、びっくりしました。ありがとうございます。小林さん、改めてその離島南大東島での撮影ですとか、そして、まあ、今回初めて吉田監督とのお仕事っていうのはいかがでしたか？僕も初めてなんですよ、南大東が。で、なんとなく台風情報なんかで本当に大東島のことはよく出てくるんですよね。台風の位置を天気図なんかで、どの辺りに今位置にありますよっていう時に、必ず南大東島をまあ、軸にして南何キロっていう使い方するんですけども、僕それまで本当に行ったことなくて、今回撮影で島に行くことができて、多分そういう機会がないとなかなか行けないようなとこなんですけどね。でも本当に行ってみて素晴らしかったです。またなんかプライベートで時間を見つけてでもまた行きたいという、そういう感じですね。吉田監督とのお仕事は、もう本当お疲れ様でしたっていう、ごめんなさい。ものすごいスタッフから愛される監督で、僕は一緒に出てた誰とは言わないんで、若い役者さんから、吉田監督よろしくお願いしますって、何でお前に言われなきゃいけないすごくいいやつなんですよって、まあ、それぐらいなんか周りからなんかスタッフ含めて思われてる監督だなと思って、今回終わってみて本当にそういう人間力というか、それとまあ人間のというか、まあ人柄の良さというか、本当にこういう人はもうこれから先もまた何本か本当に映画を撮り続けてもらいたいなという、そういう気持ちですね。頑張ってください。頑張ります。ありがとうございます。監督、一度その貴重なちょっと家をお預かりしますね。はい、どうしちゃダメ。はい、気をつけます。そして実は今日は三好さんも用意しているものがあるんですよね。そうなんです。ありがとうございます。ですね、今回のこの旅立ちの島と15の春を終えて、まあ、約1年ぐらい経ったんですけれども、まあ、この作品に対する思いだったりをちょっと手紙にまとめてきたので、まあ、ここで読ませていただきたいなと思います。緊張する。あ、大丈夫です。すごい緊張するんですけど、どうしよう。はい、じゃあでは読ませていただきます。この作品と出会って1年が経ちました。正直このお話をいただいたときは、役者としてまだキャリアも少なく、
まだまだ未熟だった私は本当に不安の気持ちしかありませんでした。自分に自信が持てず、初めての三振や島唄、方言、そして初主演のプレッシャー、何度悩み逃げ出したくなったか分かりません。でも今思うと全部私を成長させてくれるための壁でした。この作品を通じて私は役者としていろんな人へメッセージを伝えたいと思うようになりました。南大東島で生きる15歳の少女の心の葛藤、そして沖縄の素晴らしさをこれから見てくださる方に感じていただけたら嬉しいです。そしてこの映画が一人でも多くの方々に愛される作品になったら本当に幸せです。改めて、監督、そして小林薫さん、あとは携わってくださったスタッフの皆様、あとは今日は本当に私この日を楽しみにしていたので、この場に立ち会ってくださった皆さんに本当に感謝したいと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。それでは最後に、これから映画をご覧になる皆様に監督から一言ご挨拶をいただいて、舞台挨拶は終了とさせていただきます。監督、ではお願いします。はい、これから見ていただくわけですが、沖縄には39の有人離島がありまして、沖縄以外にも日本全国に離島というのがいっぱいありまして、そこで生きている人たち、子どもたちというのは、高校がない島は毎年このように、家族の別れがありますが、その家族と別れることの、その物理的な距離と、心の距離は必ずしもイコールじゃないんじゃないかというメッセージを込めて、作った映画です。島のゆったりとした時間を感じながら、南大東島の人々の顔を見ていただけたらと思います。今日はどうもありがとうございます。よろしくお願いします。